アロアロハハ。ちょっとアングルを横向きにしていたのを縦向きにしますけど、私はギリギリ。入るかな。リーダー入りますかね。入りますかね。ちょっと遠めの下向きかな。すみませんね。どうかな。ちょっとやばいかな。ちょっと入ってみましょうか。やばい。入りますか。おいでおいで。入る。ちょっと切れて。こんな感じ。はい、じゃあやってみましょうか。どうですかね。どうですかね。まあ、はい、やってみましょうか。大丈夫。はい、オッケー。ライブになって。オッケー。ライブになってるね。ライブになってますね。多分こうやって進んでると思うんですが、お知らせ来てないよ。ちょっと1分ぐらい遅れるもんね。あ、そうなんですね。はい、そうなんですよ。じゃあもう、もうそろそろ行きそうですね。はい、もしよかったらコメント？チャットでコメントお待ちしております。いいかどうかっていうのをお知らせいただけると助かります。何人か見てますか？ちょうど数字のところが白くなってて。映ってるみたいですよ。来てる。私もなんかライブ中ってでも画面が止まって、来た。来ました。来たね。はい。結構明るく映ってますね。はい。はい。で今私が動きましたけれど、だいぶ遅れてるんですね。はい、今来たので、だいぶ遅れてるね。かも。15秒ぐらいはちょっと遅延していってるみたいです。4人の視聴、4名様。ありがとうございます。こんにちはですね。はい。今日はサクッとサクッと6曲ぐらいお届けしていきたいと思います。生音で。生音ですね。今日はね、アンプラグドでございますね。いつもマイク使ってマイク頼りでやっておりますが、今日は生でお届けしたいと思います。とにかく暑いんです。暑いんですよね。この部屋も朝から冷やしてますが、冷えない。冷えないね。ごめんなさい。暑いんですよ。暑いって言ってもね、そんな外のようではないんですが。では早速いきたいと思います。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。1曲目はウヒバイっていう曲で、深い霧という意味ですけども、結婚50周年の両親に向けて作った曲らしいんですよ。はい、50周年。あと何年ですか？だいぶありますかね。はい、だいぶ生きてるかどうかわかりませんね。はい、ではウヒバイをお届けします。
6月の確か初め頃だったと思いますねじゃ。あ約2ヶ月ぶりですね。2日でしたかね。と思いますけどそういうことはすぐ忘れてしまう。忘れてしまう、原田美希でございます。よろしくお願いします。応援よろしくお願いします。最近ちょっと YouTube のですね配信画面が、うん、これ配信予約をするんですけれど、予約をするときになんか詳細設定っていうのがあって、画面の向きをね、縦とかはい違う。縦とか横とか、はいで選べるようになってたんですけど、はい。どうもなんか最近それができないんですよね。いろいろ変わるんですよね。変わるんですよ、仕様がね変わるけどね、連絡がないからね。連絡が来ないからね。やってみないとわからないっていう。でこの配信予約をした時には確か横設定ができてたような気がしていたので、でもちょっと待てよと思って、いざスタートしてみましたら縦だけでした。はい縦しかダメよっていうことでございましたので、お時間がね予定よりちょっとはい、押しました。ました。はい。はい、では次の曲いってみましょうね。今日はですね、いつもはね代わり番号とかね、そうなんですよね。新田さん一緒にやるときは新田さんメインとかやるんですけど、今日ちょっと私メインですみません。お届けいたしますので。私だけです。はいいつもはこの次の曲は「トゥアヒネ」という曲ですけども、いつもは新田さんがですねメインを歌われてるんですけど、今日私メインで挑戦したいと思います。よはい、よろろしくお願いします。しくお願いいたします。では「トゥアヒネ」。はい。「
りがとうございまどうす。でしたでしょうか、先生。もうどうでしたでしょうか。いつもね、先生が。はい、先生で私私のウクレレの先生ですから、つい先生と。はいなんか先生という言葉がね、結構割とこう日常こう飛び交っておりますよそうね、ね。なんじゃないそう方にはなんですよ先生は元気ですかとかね。はい、そうなん間違いないですよ。みきさんコーラスとかもねやっていらっしゃいますけれど、午前中は、コーラスの練習がはい。 2時間半経ってきました。ということで、まあ先生をお迎えしてということですもんね。そうです、そうでコーラす。はい、私は生徒習う側ですよ。スねはい。はい。で、生徒である場面、それから先生での立場の場面もありますのでね、なんか結構軽く先生と言っちゃうそうそうね、そ。そうういう感じですね。正直にね、なんかはい。というかまあ生徒さんがいらっしゃるっていうことはまあその方ね先生という立場でいらっしゃいますので、まあ敬意を表してということですから。敬意を表してあ先生いかがだったでしょうか。ありがとうございます。もうバッチリでございはい、ますね。ありがとうございます。はい。また次回からもお願いしたいと思いますね。まあ担当が変われるということはいいことですね。そうなんですね。はいこれ例えば歌手の方はね、も歌手うご自分うんお一人です。なので、代わりがいないということが、非常にやっぱりリスクがあるんですね。ですが、どんな曲も、まあ、例えば2人でどちらも歌えるっていうことであるとこれはとても頼もしいそうですね。と思います。そうね。で調子悪いからお願いしますっていう感じで。そうじゃあ僕が歌いましょうかみたいな。はい。まさに今日がそうでございます。まさに今日がそうでございます。はい。はい。頑張ります。なので今日は全部はいミキさんにお願いして、おります。はい。じゃあ行きましょうか。はい次の曲ね。じゃあ次はですね、エハワイアケアという曲です。学ば
この曲ねいつも思い出す方がいて、フラの先生なんですけどね、私とはまあちょっとハラーが違うんですけど、熊本ではね有名な、まあ日本でも有名かもしれないけど、市原峰子先生っていう先生がですね、この曲どうって言ってくださって教えてもらった曲なんですけど、峰子先生お元気ですか？お会いしたいですね。何回かね演奏させていただいてね。そう、なのでまたなんか一緒にねできるといいなというふうになかなかねチャンスがありませんけど、まあそのうちにまたね、お願いします。はい。じゃあでは次はですね、アロハのカラカウアという曲をお届けします。お聴きください。そうですね。YouTube にもね確かこれ切り抜きで確か上がってると思います。チャンネル登録よろしくお願いします。そうですよ。忘れずに言わないとね。なんか高評価っていうらしいですね。いいねっていうやつと、あとはチャンネル登録をしていただけるとね、とっても励みになります。
そう、頑張ろうという気になりますんで、ぜひ踊ってください。はい。お願いします。はい、それでは今日はあとはね、2曲ぐらいですか、お届けしたいと思います。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ごめんね。はい。大事ですね。すいません。では続きましての曲はですね、カヒナのオープナーという曲です。はい。これは久しぶりに歌わせていただきますけど、頑張りましょう。いきます。はい。はい。生声ですね。
なんかちょっとどうやったらコメント見れるのかちょっと私には分かりません。あれれれれ。お、1いい。はい。今踊ってきました。あ、おかえり。白藤さん。届いてます。うん。素敵よ。もうこれあれじゃない？佐世保の方じゃない？お。元気？暑い中踊ってきたのね。お疲れ様。そうなんですね。うん。はい。子供たちも元気ですか？ね。とっても素敵なね。素敵だった。形で。物おじせずね。受け答えも素晴らしい。ちゃんとする子供たちケーキのフラだったんですよ。佐世保の。またねご一緒したいと思いますね。本当ね。ぜひぜひ。水分取ってくださいね。はい。では今日最後の曲になりましたね。パパリナラヒラヒでお別れしたいと思います。皆さんお元気でまた軽いライブやりますからね。はい。今度あれしましょうね。ちょっとレパートリーをまとめて皆様に投票してね。いっぱいあるよ。リクエストいただくような感じでね。結構でもあると思います。そう？はい。はい。ちょっと書き出してみましょうね。ちょっと大きく言うと数百曲あると思いますので。大きく言いましたね。どうぞまた、お会いしたいと思います。どうもありがとうございました。さようなら。元気でね、夏バテしないように水分とってね。コロナも流行ってるからね、気をつけましょう。さようなら。